どうも、ガイエルです。違うか。吉田サラダです。ウィラブスワローズ。ということで、5月26日、ヤクルトスワローズ対広島カープ4対6で負けちゃいました。悔しい。いや、どうしたら勝てるんやろ。もう勝ち方を忘れてしまったのか。ヤクルトスワローズ。なんだ今日の試合は、序盤から点を取られまくって、高梨投手ね。どうしたんでしょうか。調子悪そうですよね。なんかね、キャンプからなんか球の勢いちょっとないかもなとなんか心配になってたんですけど、もしかしたら今年調子悪いのか、どこかコンディションが悪いのか、一回ファームに行って調整し直して本来の高梨投手で戻ってきてもらいたいところなんですが、ピッチャーがいない。やばい。もう高梨投手投げてもらわなきゃ困るんです。ねえ、どうした塩見選手まで。いや、本当に戦力が揃わないですよ。でもですよ、今日の試合、近藤投手もね、久しぶりに投げてくれて、2回を無失点、そしてね、小沢投手3回無失点、ね、あとのピッチャー頑張ってくれましたよ。だからね、最終回、あんなちょっとね、ワクワクさせてもらえるような追い上げを見せてくれたんでね、この2人の投球はね、もう明るい兆しだなと思います。そして西浦選手がね、上に上がってきて暴れてくれました。もうこれはね、長岡選手にとってもね、なんて言うんですか、ライバル存在だと思うんですよ。もう西浦選手がヒットを打てば打つほど、長岡選手はね、もう自分の存在が危なくなるっていうことですから、もうね、悠長にレギュラーとか言うてられなくなりますからね、もう西浦選手はもう今からレギュラーを奪うつもりで、もう暴れまくってほしいと思います。それでね、相乗効果で、どちらもね、もうぶち上げてほしい。いや、今日はね、このね、この投手、小沢投手、西浦選手のね、3人がいたからまだ明日に期待できるかなと思っております。なんとか交流戦まで連敗を止めてほしい。いや、本当に止めてください。明日の先発はピーターズ、頼みますよ。ね。選手一本行きましょう。ホームラン打ってください。明日よろしくお願いします。本日は以上です。ゴーゴーサロス頼むぞ西浦。